お父さん、元気？私はよろしくやってるわ。え？そう？相変わらず悪い子よ。もうこの世界じゃかなりの顔ってとこかな。これもお父さんの仕込みが良かったからよ。感謝してるわ。あら、そんな顔しないで。皮肉じゃないわよ。ところで、最近面白い話を聞いたの。昔、旅から旅の風来坊が行く先々で悪の組織を潰していったっていう伝説。その男がね、お父さんと似てるんだってよ。まさかね。そんな人の育てた娘がこんな女になるわけないもんね。ま、そろそろ行くわ。お父さんも元気で。